噂というか人が食いつくとか、ね、そうそう簡単にやってますけどすごい難しいですよ。だ経験が総力をカバーしてる。うまくこう剥がしたらこうなってくるのかなっていうのはもう見えてる。ワインみたいなもんですよね。せーの、バーン。あー、そうきたね、そうきたね。そう、僕は僕が先行していいですか。でしょ。だ僕どっちかっていうと、はい、まあ一緒だよ、果実だから。そう。だから、そ、分かります。そこのね、そこの、だ松井さんと同じなの。うん、まあ、果実魂を。わかります。持ってて。それはよくわかります。奈良さんも絶対言ってくるんだろうなと僕。そうそう。そう、はい、それを持ってて、もうこれね、やっとさんって言われた瞬間に、もうこれ言おうかなと思って、うん、こんなにこう、なんですか、人が食いつくというか、おーとかね、そうそう、うんうん、そういうのをこう、淡々とやる選手じゃないですか、うんうんうん、で、まあ、そこもやっぱりこう努力してるのかなって、はい、頭の回転は僕、天才だと思うんです、うんうんうん、完全に、うんうん、あの方は、ひらめきとか、うん、もういろんなビジョンを見えてると思うんで、うん、で、そういうこう、技術とか、はい、そういうのは僕すみません、もうしつこく言いますけど、やっぱ小野伸二が あ、まあね、あそこ同世代でやっぱいたからこそ、はい、やっぱそこを追いつき、追い越せじゃないけど、そこをしっかり見据えて、目標にして、やっぱそういうところの努力、果実魂ですよ。果実魂ですね。そっから僕はノーにしました。僕がイエスなのは、やっぱ真ん中のポジションプラス、うん、彼って基本周り使うの上手いじゃないですか、はい、それも長短を織り交ぜる速いパスもするし、わざわざ相手を食いつかせる、その食いつかせるパスも本当にここ取られたら危ないよってギリギリのところで、味方にももちろんパス出せるんだけど、わざと転がしながら相手もこういうふうに来させながら、もう先を先読んでるというか、あ、そこスペース空けるパスなんだなとか、そういうメッセージ性がいろんな選手に伝わるような感じで、台で使える、フリーキック蹴れる、得点も取れる、全てにおいて、もちろんそのね、努力はその果実だからあるんですけどもですけど、そう、時間が経てば経つほど、試合出れば出るほど天才に近づいてるっていうか、天才だなっていうのと、あとはワールドカップであのフリーキックも何気なくフラーっと、デンマーク戦、そう、ああいうのもあのね場面で普通に J リーグと同じように決めちゃうし、やっぱそこは天才に近いというか、天才の部分に入るのかなっていう。基本的にそのイニエスタとか、バルサ系だったらもっと合ってたのかもしれないですよね。イニエスタも天才じゃないですか、はっきり言って。イニエスタ近いね。そう、だから今のサッカー、どんだけ距離を走ったかとかさ、それで、うん、いろいろね、よく頑張ってるとか言うけど、うん、別にそのボールを持ってて、バルサもメッシとかの走んないでしょ。イニエスタって7点いくつとかでもボール動かせばいいじゃないですか、エンドそっちタイプなんで、多分分かれると思うんですよ、もちろんスーパーだけど、いやーっていう人もいるけど、あそこまであんだけ省エネでできる選手っていないと思うよ。簡単にやってますけど、シンプルなんだけど、すごい難しいですよ、技術はすごい高いんで。技術は高い、はいはい、そういう意味では僕はそうか、天才なのかなっていう。だからやっぱり頭の中は天才だよね。そう、それで走力がさ落ちたとしても、その分周りを使ったりとか、サイドはなかなか厳しいと思いますよ。だけど真ん中のど真ん中でいるんだったら散らすこともできるし、別に自分が守備いけなくても、じゃあ一回戻させようと、いろんなことができるじゃないですか。だから本当に監督だよね、だから、うん、ピッチ上のね、そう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 、だ経験が本当にそのなんか走力をカバーしてる、うん、あとそう、代表入ってもチーム変わってもどこ行っても誰とでも合わせられるでしょ、うん、天才ですよ。だそれいい選手のあれだよね、そう、証だよね、間違いないです。いろんな監督に、ね、使われるっていうのは、だからやっぱりこうワインみたいなもんですよね。そうですね、熟成されたね、はい、だから今40いくつ42、うん、まあ50ぐらいまでやるでしょうね、うん、カテゴリーどっかわかんないですけど、できるんじゃないですか、全然。まあでもそんなに、まあ、なんだろう、失礼になっちゃうかもしれないですけど、目立たないというか、うん、確かに確かに確かに。やっぱあの時のフリューゲルスって、もう鉄板だったんですよ。山口元博、うん、サンパヨっていうのが、
でそこがやっぱ鉄板だったんで、やっぱりなんか目立たないっていうところはすごく感じてましたし、まあ、サンガの時もなんかそんなに、うんうんうん、まあ、やっぱりこうガンバに行ってっていうのはやっぱり皆さん見てる方もそうだと思いますけど、やっぱガンバ行ってやっぱり成長した選手なのかなっていうのと、まあやっぱりこうフリューゲルスで元さんとかサンパイオとかそういう選手たちとプレーしたっていうのもやっぱり自分の中ではすごく大きく、やっと単に大きくなってるなってると思いますし、まあ、サンガでもねカウさんと一緒にやってるっていうのはやっぱりすごく自分の中ではプラスになってると思うので、それをやっぱりねガンバで生かして、まあ、今もねジュビロでプレーしてるっていうのはやっぱり、うん、まあ、僕は頭の中はすごくひらめきあってプレービジョンいっぱいあってすごく天才なのかなっていうのはすごく思いました。だからあれですよね、果実果実国見とかさ、清少も激しい練習とか、なんか高校時代に本当に苦しい走りとか、そういうのを経験してるというか激しくされてる人たちの方が人生うまくいってんのかなって、毎日嫌だなこの練習嫌だな雨降んねえからでいつも考えたんですけど、やっぱそうするとやっぱちょっとでも楽な方に行きたいんですよ。そうするといろいろと人間関係もサッカーも楽してうまくやるとかいろいろ考えると思うんですよ。そういう人たちの方がなんか残ってんのかなっていう、昔の人の方がやっぱ考える工夫はあったよね。今言われて与えられるだけですけど、でもまあ昔なんてもうそういうのがなかったもんね、与えられるっていうのが、はいはいはい、そういうのなかったんで自分たちで考えて工夫してプレーしてたっていうのは間違いないです。昔の選手の良さね、いいとこ、あの時代を乗り越えたからこそだよね、うんうん、と思うな俺、うん、なんかそう言われちゃうとな、行きましょう。お願いした、なんかもう天才に近くなっちゃうな、もう僕そう言われちゃうとな、なんかもう僕のはもう気にしないでください。せーのドーンまだね、まだでもノーなんですよね僕は、うん、そう、まあ、そう言われてもだからね、ならは多分もう果実が頭に入ってるもうそこなんだよ多分。まあでもね、うん、天才近いのよ。でもいいんですよ、奈良さん脳でいきましょう。近いんですけどでもヤットさんって細かすぎるじゃないですか、うん、これさっきテレさんが言ってたやっぱりちょっとこう変えるところとか、でそういうのはやっぱりほら、いやいや簡単にできるじゃんっていう風にこう見えちゃうかもしれない、ね、多分彼はそこをそうそうそう2つ3つ先を読んでるんですね。パズルがあって、うん、そこをうまくこう剥がしたらこうなってくるのかなっていうのはもう見えてる、ね、先々でしょ。それをその一瞬でもうパパパッって見れるんだよ、瞬時でね。そうそうそう、それが普通の選手だったらここを外してここに行こうかな、なんだけどもそのもうバイ作ってもバイタルからシュートまでとか見えてると思うんだよね、うん、彼の印象、あのイメージゴールがね。そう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 だよね。そういう感じを受けますけどね。多分もう補足ですけど、頭の中は天才です、うん、そうしとこ頭の中は本当に天才だと思いますこの方は、はい、でもやっぱ、うん、果実魂がちょっと引っかかってる、脳に近いのかなっていう。確かに僕はどこです、これでいきます、はい。